どうも、プロです。今回は JIS の SA3H をやっていきます。板厚は 19mm、ベベル角度は30度。専門用語がわからない方はこちら。ルート面を取るメリットは、ルートギャップを確保したまま全体の溶接量を減らせて、最終層を盛る時の解析幅を狭くできる。デメリットは、解析の先を溶かしにくくなり、内部血管を作ってしまう可能性があります。ルートギャップはあまり広くすると、最終層のビード幅が 38mm 以内と決められているため、収めるためには 6mm 以内が無難です。横向き溶接は最終パスがアンダーカットしてもう1パス溶接する場合もあるので、仕上がりのビード幅には注意が必要です。黒皮も裏曲げに不利になるので、必ず光るくらい除去します。解析面も取ります。それでは組み立てしていきます。本番は40分が目安の時間とされています。なるべくこの時間で収まるように、練習の時にストップウォッチを使用して40分以内でできるようにするといいと思います。40分でできない場合は、必ず何か無駄なことをしている可能性があるので、練習の時からですね、緊張感を持って本番だと思って練習することが大事。この間、溶接技術協議会の表彰式である社長の方が言っていましたが、緊張しないためには本番の時に新しい革手袋や作業着を着るのではなくて、練習している同じ状況で本番に挑むことがとても大事ということを話していらっしゃいました。僕もこの話にはとても共感いたしまして、やはりいつもと違うことを本番でやってはいけないんです。他にもどうしても手が震えるくらい緊張してしまう方は、体に痛みを与えるといいみたいです。僕も競技会の時は太ももちねってました。効果もあったのか震えなかったです。ぜひ試してみてください。今回のギャップは 4.5mm。 仮付け溶接の電流は 180A で行います。クレーターなしで1弦に設定してあります。あとはワイヤー径は 1.2mm なので、 1.2mm にランプがついているか確認、軟鋼ソリッドにランプがついているか確認。こちらの溶け込み制御は、ワイヤー突き出し長さに関わらず溶接電流を一定に保つ機能で、溶接時の手ブレが起こった場合でも溶け込みを一定に保ち、溶接血管の発生を低減する機能入れておいて損はないです。角をしっかり狙います。ワイヤーは斜めに切るとスタートしやすいです。こんな感じで反対側も盛ります。逆歪みは8から9度でまっすぐになります。組んだ時に8から9度になるようなジグを作ると、この叩く作業はなくなります。裏当てのせる部分だけ 0.5 から1ミリ上げれば8から9度になりそうですね。それでは裏面仮付けして電流を合わせていきます。次に電気の合わせるコツを話します。プールと音を聞いて覚えてください。カメラの設定悪くて数字がチカチカしてますが、とりあえずこの電気でやってみます。取り付け高さは最終パスが楽にできる高さに合わせてます。トーチ角度は5度からマイナス5度の範囲で溶接します。あまりトーチを下げるとビード下側がオーバーラップ気味になったりするので注意。交代法で角度をつけながら溶接することで溶け込みも深くなり、曲げにも強くなります。1パス目は交代法の方が間違いないです。溶接後の裏側の焼け具合でいうと、この映像を参考にしていただけると分かりやすいかと思います。まず左側から見ると一番理想の焼け具合ですね。これ以上焼けるということは、電流高すぎるか溶接速度が遅すぎることが原因でしょう。真ん中は溶接速度が速すぎたり、しっかり交代法になっていない、電流が低いことが原因でしょう。右側の焼けでも曲がりますが、念のため画面左側を目指すと間違いないです。本番始める前に絶対やってはいけないやり方紹介します。これは落ちます。狙いも定まってなくて、ワイヤー突き出し長さも長すぎてブローホールになるリスクもあります。当てはまる方は注意してください。丸い部分のアークよりプールが先行しているのが分かります。これは本当にやばいです。確実に解けないです。そして電気合ってない前進法はスパッタも最強です。これはやばい。それでは1パス目やっていきます。
手がぶれないような体勢を取ることが一番大事なので、太ももの上に肘をつけて溶接すると安定します。アークが解析の先にしっかりと触れるようにじっくりと溶かしてください。半自動溶接はアークで溶かすことができるので、ワイヤー直で狙わなくても溶けます。ウィービング振り幅のピッチがいきなり荒くならないように気をつけてください。ワイヤー突き出し長さは15から20ミリをキープします。ワイヤー突き出し長さは長くなりやすく気づけません。たまに誰かにチェックしてもらいましょう。1パス目ブローホールになったらお金捨てるようなものですからね。ちなみに僕の会社は試験台は自腹です。気合入ります。終わりましたらスラグを取ります。便器高いので取らなくても大丈夫ですが、気にされる方は取った方が間違いないです。ウィービングはストレートか前後に振るウィービングに分かれると思いますが、1パス目下側のビード際にアークの中心に合わせて狙うようにしてください。この位置が上すぎるとビードがオーバーラップになるリスクがあります。下側を狙いすぎると下にばかり足が出てしまい、3パス目を盛るときに振る範囲が広くなり盛り方に困ってしまいます。少しスパッドの量が気になるので次から 0.4V 電圧下げます。3パス目はワイヤーで狙っている位置をアークで確実に狙います。2パス目のビード頂点にビービングしながらかぶせていきます。映像でもわかりますが、ビードの頂点にアークを当てながら進みます。ビービングは前後にするのではなく図のように振るとビードの頂点にまんべんなくアークを当てやすいです。2層目からスラグが硬くなってきます。この硬いスラグが溶けにくいのでしっかり取ってください。厚板は側負けがあるのでしっかり取りましょう。4パス目はワイヤーで狙っている位置をアークで溶かしていきます。2パス目ビード下側のキワをアークの中心で狙いながら、3パス目ビード下側のキワまでアークを当てるようにウィービングします。前後ウィービングだとビードキワをまんべんなく狙えないので映像のように振ってください。少しオーバーラップ気味になってしまいましたね。トーチもう少し起こしてもよかったかな。ワイヤーの位置をアークで溶かします。ストリンガーか前後ウィービングしていきます。このパスの注意点はクールを解析側にかぶせないことです。クールではビードキワは溶かせませんので、薄くかぶった場合は次のパスで溶かすこともできますがあまりよろしくないです。脱線しないようにするにはこの赤いラインあたりはなんとなく見えるはずなので、このラインを目印にし上の赤いラインとの距離を測りながら進みます。少しグネグネになりましたね。スラグ取ってどんどん行きます。6パス目は5パス目ビード際上部と3パス目のビード際をアークで狙います。アークが両方のビード際を狙える幅なのでストリンガーもしくは前後ビービングで溶かします。アークの光に照らされて赤いラインあたりは見えると思うので、このラインよりアークは越えないように溶接するとうまくできます。手元を下げてトーチをマイナス10度くらいでやるとやりやすいかと思います。7パス目は4と5パス目のビード際を一緒に狙いますが、振り幅が広くなっているのでやりにくく感じるのであれば、4パス目ビード下側の際だけを狙いストリンガーか前後ウィービングで進んでいく方法もありです。溶接速度が遅いとビードがオーバーラップしやすくなります。撮影しながらで熱の入りがいまいちなんでいつもより漏らさってしまいました。解析の残りがあまりないですね。なんとか調整していきます。全パスそうなんですが、端部まで綺麗に溶接するにはスタートした時にバックステップで端部の方にきっちり盛るように戻ってから進んでください。同じことの繰り返しですが、この赤いラインは見えると思うのでこの位置をアークで狙いながら、6パス目ビード際はこのラインの場所になりますが、
この場所を目印にして溶接するとうまくできます。ですので今までやってきたパスがまっすぐできていないとグネグネになってしまいます。これはもう練習するしかないです。横向きの難しいところです。9パス目は6パス目ビード際にプールが被らないように溶接します。目印にする場所は分かっていただけたと思うので、次に気をつけたいのは溶接速度です。あまり遅いとオーバーラップになってしまうからです。ストリンガーで走るパスはアークの大きさと同じプール幅をキープしながら進むイメージで溶接するといいかもしれません。10パス目もストリンガーもしくは前後ウィーリングでビードケアを溶かしていきます。上から2番目株足りなかったですね。スラグ取って11パス目いきます。貝先の残りがあまりないですね。最終層盛るにはまだ残りすぎなのでもう1層やります。溶接速度上げてきます。この層は最終層をうまく盛るために重要な層です。貝先の残しは1から 1.5 ミリが理想です。なおかつビードもまっすぐ走れていないと最終層がグネグネになってしまいます。このパスで貝先が埋まってしまう方は溶接速度を上げたり2層目から200アンペアでやってみたり調整してみてください。ちょっと溝が深くなりましたが電気高いのでこのくらいなら溶かせられます。次の12パスから14パスは飛ばします。アークタイムが気になる方は参考にしてください。同一方向のやり方ではなくて交互に溶接するって方は注意してほしいんですが、このようにクレーター処理がへこんだ状態でスタートしてしまうとオーバーラップになります。実際に15パス目右から左にどうなるかやってみました。こうなります。それでは最終層やっていきます。まず最終層の一番大事な土台の部分のやり方はこんな感じでやってます。しっかりとアークでビード際は貝先に当てながら進んでいるのがわかりますね。溶接速度が遅いとオーバーラップします。こちらは完成品なんですが、パッと見た感じまあまあ綺麗にはついているんですが、ビードの焦点にうまくかぶっていないですね。これは熱が入らなすぎるとなりやすいんです。実際にやってるところを見てみましょう。映像を見てもわかりますが、アークの周りに照らされている部分、この範囲は実際に見えると思いますが、プールをよく見てください。先ほどの赤いラインまでしかかぶってませんよね。熱が入っている状態だとこの赤いラインまでは垂れるんです。どのくらい熱が入ったらそうなるのかというと説明が難しいです。溶接材料に顔を近づけた時にすごく熱いなって感じるくらいかな。見える範囲で安全にアークで狙いウィービングできるのはここまでなんです。この赤いラインを越えて振るとオーバーラップになるんではないかと思ってしまう領域です。先ほどの赤いラインを自分の中で1ミリだけ超えて溶接するって縛りでやってもいいですが、神業になります。他の方法もあるので、次のパスで説明します。他の方法は、トーチ角度右上の映像を見たらわかりますが、マイナス5度くらい手元下がってますよね。このトーチ角度を10度くらいに起こすやり方です。僕の他の横向き動画見ていただいたらわかりますが、最終層をやるときにトーチを起こすとプールが垂れやすくなります。あとは電圧を気持ち上げてプールを広がりやすくするやり方、機械のアーク特性をプラス側にするやり方なんかがあります。今言ったことを温度の状況に合わせて自分なりに組み合わせて練習すると横向きの達人になれるかもしれません。19パス目は飛ばします。最終パスはアークを開催側に確実に触れるように溶接してください。アンダーカットはプール上部、この場所を見ながら溶接しているとカットした時に光ります。そうなった場合はその場所まで戻ると埋まる場合があります。掘れた場所にアークを当たるように戻るのではなく、今の位置のまま左に戻るように振りプールをかぶせます。
電圧を少し 0.4 から 1V 下げるとカットしにくくもなるので試してみてください。こんな感じです。重ねる練習はそのまま捨ててしまうのでしたら、この上から重ねる練習するのもありです。コツをつかむまでやり込みましょう。次回は墨肉溶接試験の S フィールの投稿予定です。曲げ試験もある資格なので、墨肉溶接で強度が必要なやり方が知りたい方は必見です。ご視聴ありがとうございました。頑張ってください。